ブーン。ハグ。聞こえる？なんか頭の中響くみたいになっちゃうね、これ。落ち着くよかった。赤ちゃんになった気持ちで。赤ちゃんクイズしていいんだよ。赤ちゃんのジャブ。本当だよ。よしよし。なんか不安なこととか。でも、ママが取り除いてあげるからね。ぽいぽい。いい子いい子。本当に偉いね。毎日生きてられて本当偉いだよ。ちょっとね、この辺をもぎもぎしたやつでギューしたからかけちゃう。はい、ラーピュー。ちょっとお耳に突っ込んでいきますよ。耳かきをしていきましょう。痛くない？でっかちゃんだよ。耳かきされてるとこ見ちゃうの丸見えだね。綿棒決めてみた。気持ちいい？よかった。癒されるならよかった。私も嬉しい。気持ちいい？なんかドキドキしてきちゃった。ポンテしましょうか。ガサガサ。見えると気持ちいい？よし、ちょっとふーしようか。ちょっとおっぱいから離れてね。乳離れかな。よいしょ。あ、お耳の形がついちゃった。お耳の形がまんま。
ますね。よいしょ。ちょっとフーフーしようか。パキパキ。また耳がついた？大丈夫か。あ、ラッキーだったね。はわはわ、耳が好きですか？タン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 。タカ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 
聞いてくれてありがとう。チャンネル登録、高評価、お願いできたら嬉しいです。他の動画もぜひ